許せや。くしゃみのミュートだけは断固として反対します。くしゃみミュートは断固反対に賛成です。やばい。反対票集め始めた。アンケート取ったら、ミュートなしが圧勝そう。アンケート、取るか開始。ミュートしてる人が失敗してしまった時の恥じらいがいいんじゃないか。絶対ダメにしとるんかい。この辺ね、終わっときましょうって思ったけど、絶対ダメが勝ってるんだか？アンケート取ったところでね、この配信は私が神なのでね、ミュートしないとは限らないっていうね、虚しい勝ちですね、皆さん。ちなみに、ソラさんが好きな VTuber さんの学校で同じアンケートあったらどっちに入れてました？絶対ダメ。